6分でわかる浅井朝倉滅亡。4、撤退中の朝倉軍は越前近江の国境付近で織田軍に追いつかれてしまいました。朝倉軍の名だたる将が吉影を逃がすために迎え撃ちますが、ことごとく討ち取られます。吉影はなんとか本拠地一条谷にたどり着きましたが、織田軍に勝てる見込みはほぼゼロです。そこで朝倉景明の提案で、景明の拠点大野に逃げて体制を立て直すことにしました。大野にたどり着いた吉影ですが、吉影がいる建物が景明の兵に取り囲まれました。すでに景明は吉影を裏切っていたのです。もはやこれまでということで吉影は20日に自陣し、朝倉氏は滅亡したのでした。